こんにちは。今はここ8時です。3月6日。このクリップは私の誕生日である3月15日の午前10日に公開されます。初めて YouTuber になります。やりたいことをやるには、はじめまして、新海佐々木です。県は知ったり、歌ったり、西との話をしたりしていきます。ありがとうございます。